今日はですね、海苔を作りたいと思います。海苔はトレーシングペーパーに緑と黒のマジックで色を塗って作ります。緑を塗ります。で、乾かします。乾いたら黒を塗ります。これで乾かします。乾いたら好きな形にカットします。これで完成です。ということで、海苔の作り方でした。ではでは。